全身打撲で。まあ大変じゃねえ。すぐにベッドに寝かせてちょうだい、長澄君。あ、はい。なんで僕の名前を。元気そうじゃね、長澄君。サンちゃんのお母さん。お猿さんみたいな人落っことしたけど、ええの。サンちゃんのお父さん一人かと思ったら、お母さんまで白衣着て保健の先生なんて。なに、白衣好きな。え、うちの旦那とは違うんじゃね。もう。じゃけどね、長澄君、世の中多少無茶した方が刺激的で面白いんよ。な、何を。私ら人魚の正体知ってしまったら、私らの身内にならないかんじゃろ。もし3で物足りんかったら、私が囲ってあげようか。なななななな、何言ってんですか。失礼します。うわ、かわいい。長澄君。うわ、どうしちゃったんです、ウサンちゃんのお母さん。長澄君がすっかり男前に。めっちゃ私好みに仕上がっとる。なんぼろまんじゃい。さっき物足りんじゃろう、長澄君。大丈夫、いろいろ教えてあげる。僕、授業がありますから。私の個人授業にしようか。もったいない。ごめんね、長澄君、こんなことになっちゃって。なんて飛躍を頼むんですか。ここまでの効き目とは知らなくて、明日には戻るはずだから許してちょうだい。だから、せめて一晩だけでも。この飛躍効き目を。逃げた。ただいま。あら、長澄、学校は。どうしたんですかい、母ちゃん。あ、何やってんですかい、母ちゃん。今日の晩御飯何かな。母さん、あんた産んでよかった。今までは良くなかったんですかい。長澄はもっと不愛想でもペットして濁った目をした子だと思ってたわ。今初めて明日から元の自分に戻るのが怖くなりやした。大きくなって